おー、こいつはラッキー。どうやら僕が一番乗りだったみたいだね。やっほー、勇者様。起きちゃってる？朝だよ。台風だよ。天変地異だよ。でっかいあくびでだ。それもこれも、勇者様の寝顔のせいだぞ。もうほとんど仕事は終わったようなもんだし、結界も大丈夫そうだし、大丈夫だよね。